プー後のウーさんが一生懸命毛を舐めて乾かしてます。尻尾もペロペロ。お姉ちゃんはなんて余計なことをするんだ。僕の体全体にシャンプーの嫌な匂いをつけられたおかげで、僕の体は僕の匂いが全然なくなっちゃったんだ。手だ、お顔だ。なんてシャンプーって嫌なんだ。こちらは反対側の新幹線口。なんとホームの壁が透明。九州新幹線の車体を見ることができるのです。九州の新幹線。あ、きれいきれい。お顔にお水かけられるの嫌ね。無香料のシャンプーがいいね、うんさんね。やだやだ。大変大変。こんなことしやがって。天使からは市内を一望する眺めが。